はい、遊戯王で期待戦やっていきたいと思います。戦闘機 VS シャドールドラグマです。まずは戦闘機側、後手型ではなく先行型ですね。オーソドックスな形の戦闘機です。まずはテラフォーマーズ発動し、エリアゼロを手札に加えます。そしてエリアゼロをそのまま発動、そしてマルチロールで、マルチロール効果がエリアゼロを墓地に送り、効果デッキから S です。戦闘機レイちゃんかわいい、やったー。そしてカード1枚捨てて、エンドフェイズ時に効果デッキから、あれは雫ですね、雫を墓地に送りエンゲージをサーチします。マルチロールの効果は使わないままですね。まあまあ使ったところでだから飲んだ感があるんですけど。さあ、シャドールフュージョンを発動し、デッキからリザードとエリアルを墓地に送ります。そして、エリアルの効果により、相手のカード、墓地のカード3枚除外。そして、アップカローニの効果で、永久にマルチロールを無効にします。いやー、これ強いよなー。まあ、ほんと強いよね。アップカローニほんとです。おっと、エクレシアにベーラを発動。無効にはされましたが、ここで出てくるのは2体で、リンク召喚、ベルデアナコンダ。そしてベルデアナコンダ、アップカローの効果によりデッキからエルシャドウフュージョンを手札に加え、ヘッジオックを墓地に送ります。そしてヘッジオックの効果によりビーストを手札に。そして手札のマクシムスの効果、墓地のアップカローネを除外して特殊召喚し、ベルデアナコンダの効果、ライフを2000払ってデッキからシャドウフュージョンを墓地に送ります。せわしないですが、これがシャドウですからね。おっと、そこに、エフェクトベーラー2枚目ですが、それにチェンしてエルシャドウフュージョン。これはできますね。はい。特殊召喚、この効果の発動以降なので、チェーンで打つことは可能です。さあ、手札のビーストと、ですね、エルダーナコンダでエルシャドウフュージョン、そして、エルシャドウフュージョンで墓地に送ったドラゴンの効果により、伏せカード、マルチロール2枚目か。そして、その効果、ネフィリムの効果により、シャドウループ、墓地に送り、墓地のエルシャドウフュージョンを回収します。そしてここで多分なんですが、ビーストのワントロー忘れてますね、右のペレイヤー。バーカ、何のためにサーチしたんだお前は。お前ビースト大好きって言ってなければなんで効果忘れるんだよ。いつもいつも大体ビースト効果忘れてるぞ。ヘッジホックとか覚えてるくせに。そして2体でダイレクトアタックじゃなくて、1体で雫を攻撃、エシャドルネフィルムでダイレクトアタック。そして、カード1枚捨てターンエンド。さあ、ここからどうするかですが、まあサレンダーですね。まあそこまでアドバンテージ取れてね、やはりシャドウルフュージョン打たれると半端なくアドバンテージ取られるんですよね。戦闘機は結局はそこになってしまう。さあ2戦目、サイド変更した後ですね、増援を発動から戦闘機レイちゃんを手札に加えます。戦闘機レイちゃん時々機械族になってるんだけど、あれ改造されてるんですかね。そう考えるとすごいエグいんですけど。おお、これはいつもの流れですね。エリアゼロでレイを対象に、そして効果で3枚めくります。1、2、3、戦闘機ロゼ、まあってよかったね、あってよかった。しかしベラ2枚がないことが分かってしまったからな。そして強欲で貪欲脱帽発動。ちなみに僕だったらここ確実にエンゲージ2枚飛びます、絶対と。そしてホーネットビット、ほう、トークンを生み出し、そしてトークンとハヤテでジークですかね。はいはいはい、ジーク、出会えば、あーなるほど、エンゲージこれで3枚になったんですね。でマルチロールをサーチして1枚ドロー、なるほど、これはうまい。魔法カードを貯めつつっていう感じで、おお、かかり、そしてエンゲージ発動、いいね、いい流れです、素晴らしい。そしてウィドアンカーを手札に加えます、素晴らしい。そしてワンドロー、アドバンテージ取りすぎだろ、強欲なツボかよ。さあマルチロールを発動で効果雫特殊召喚、カードを2枚セットとして、ターン、いや3枚セット、ターンエンド、そしてエンドフェイズ雫の効果によってできればイーグルブースターを手札に加えます。さあしかし羽暴起がここはやはりきついとなるがあるかどうか。メインフェイズ持たれていて、ライトニングストームだった。よく握ってんな、いつも握らないくせにね、肝心な時に握らないくせにね。そして、エリアゼロの効果デッキから持ってきます。
戦闘機雷で、パンクラトプス特殊召喚 ADS でやられていることをいつもやってる気がしますね。右のプレイヤー鬱憤晴らしですかね。そして、天帝の死の効果でアプカローネを墓地にしてエクリシアをサーチ、そしてアプカローネの効果エリアロード、あ、いつもの流れです。やはりエリアルに墓穴の指名者が何か当てないと戦闘機側はちょっときついですね。エリアルが本当にチートすぎる、きつすぎる、レイ、エンゲージ、ウィドウアンカー、見事にキーパーツを根こそぐ抜いていきましたね。そしてエクレシアを通常召喚効果、まあ、ベーラがないことはほぼ分かってましたからね、本当に、まあ、ゴードンで引いた可能性もあるっちゃあるけど飛んだでしょう。さあマクシムスかな、まあ、マクシムスの効果で効果によりデッキからヌトスとアットイグニスターですかね、ウィンドペガスかな、でヌトスト効果で戦闘機雷が破壊。ここはどうなんだろう。かがりがいないことは分かってるんだから戦闘機雫でよかったと思うんですけどね。ダメなのかな。そうですよね、結局読み返ってくるんだから、普通に戦闘機雫をやってパンクラトプスで殴りに行くのが一番正解だったと思うんですけど、ハンドは強いくせにこういうプレイングガバガバですね右は。なんでそんなハンドめっちゃいいくせにこんなバガバガバのプレイングを晒してるんでしょうか。意味がわからない、バカですか君。カード2枚捨てターンエンド。さあメインフェーズに1枚で戦闘機ハヤテ、ハヤテ、放てここ、おっと、アフターバーナーでマクシムスを対象に選択します。3枚以上ありますね。でチェーンしてシャドウルークの効果、マクシムスを融合素材に使うことによってアフターバーナーを外します。で、ネフィリムの効果、アフターバーナーで破壊できなかった場合、付随する伏せ割り効果も発動しません。さあカガリを含めてアフターバーナーも除外、まあ、アフターバーナー一番きつい。お、エフェクトベーラー通常召喚、これは例の流れですね、アクセスコードトーカーの流れかな。でハルファイバー、ハルファイバークロケーファルゴンパンチ、その効果によりエフェクトベール2枚あること分かってますからね。さっきデッキに見えましたからね。さあ2体でリンク召喚セレーネ、さあセレーネの効果、墓地にまあいっぱいカウンターが乗りたいのですが、そこに召喚成功時の後墓にパンクラトプス効果でイーグルブースターチェーン、それにチェーンしてドグランバニシメント。ああそうですね、アクセスコードトーカー出されたらもう完全に焼け野原で、下手したらワンキルですからね、言っとくけど本当下手したらワンキルなんですよ。ウィドウアンカー1枚あったらワンキルかなって感じです。さあ墓地に落としたのはアプカローネですね、ドラグマバニシメントで。でシャドウルフュージョンを手札に加え、ウェンディを手札から捨てました。でウェンディの効果でヘッジホックをセットしましたね。いやーきつ。でヘッジホックの効果、デッキからシャドウルカードを1枚、もう魔法トラップですね。でインカネーションですね、インカネーション右のプレイヤー好きですけど、結局なんかサーチスワルうのはいいんだけど結局使わないんですよね。エルシャドウフュージョン素直にサーチしとけよって話なんですけど、まあまあこのターン出せませんけど、どうせねドラゴンバニシメントが制約があるので。でネフィリムはシャドウルークから出たのでダイレクトアタックができませんこれね。さあ通常召喚戦闘機レイで、レイでリンク召喚、もうほとんどエクストラデッキが薄くなってきたな。さあ雫を特殊召喚、カードを1枚捨て雫の効果で、おーエンゲージまだ残ってた、すげえ。そしてエンドフェーズ、シャドウエルシャドウルフュージョンの効果によりネフィリムとヘッジホックを墓地に送り、しつけえな、またネフィリムかよ。ネフィリム何回出てんだ。で効果により墓地の効果にエルシャドウフュージョンを回収、そしてエルシャドウのネフィリムの効果によりデッキからドラゴンを落として破壊、そしてヘッジホックの効果によりビーストをサーチしました、融合素材で使ったヘッジホックの効果です。これでダイレクトアタックも可能になりましたかね。ただし墓地にレイがいると。まあただシャドウルフュージョンあるからな。
さあシャドウルフュージョン発動、デッキから融合素材、パンクラトプスとシャドウル、あ、シェキナーガ先輩、お久しぶりです。シェキナーガ先輩、シェキナーガ先輩大好きだったんですけどね。いやー、シェキナーガ先輩好きですね。今でも好きなんですけど。そしてシャドウルリザード通常召喚。さてと、バトルフェイズ、バトルフェイズですね。ネフィリムで攻撃かな。ネフィリムで攻撃、そのまま破壊で、破壊された時墓地のレイの効果で、リザードで攻撃で、攻撃宣言時に効果発動ですが、そこはシェキナガ先輩の効果、特殊召喚されたモンスターを破壊します。でビーストを捨ててワンドローで全部が通れば終わりですね。いやー、シェキナガ先輩活躍するとは思わなかったですね。はい、お疲れ様でした。